ね、で、ゲームの話なんだけども、あのね、ゲーム、お正月とかはほら、みんなね、芸能人はもちろんハワイですけども、僕は家です。で、家でしかもゲームです。で、ゲーム残米なんですけどもね、先週あたりもちょっと話しましたけど、セガサターン版の、J リーグプロサッカークラブを作ろう2っていうゲームをやってるんですよ。で、まあこれやってる人、あれセガサターンなのに100、セガサターンはプレイステーションに比べると、そんなにこう機械自体が売れてませんから、そんなにこうソフトを出しても、あんまり売れないわけですよ。ヒット作でも。でもそのセガサターンで下手したら100万枚いくかって言われてる、こう大ヒット、大ヒットの、こう部類のソフトなんですけど、自分でサッカークラブを作れるわけですよ。だから J リーグを経営するゲームなんですよ。自分は総監督でありオーナーになって、まずゲームを起動すると、オーナーであり総監督のあなたの名前は何にしますかっていうのが出て、自分の一応まあ温泉卵を割るぞっていう名前なんですけど、温泉卵を割るぞって名前入れて、本拠地をどこにしますかっていうと、どこでも選べるんだよね。どこでも選べて、俺は荒川区出身なんで荒川。で、チーム名も何個かなんか選べて、アーペ荒川っていう、まあ三つ葉チームなんですけども、アーペ荒川っていうチームを作って、で、あとは、いろんな選手を、スカウトを派遣して、この選手は大した選手じゃないから5年契約で、何千万で取れるけど、数ぐらいになると、3年契約で10億5千万とかこういう人結構かかるんだけど、そういう自分のチームを入場料とか広告費とか全部決めて、あとスポンサーをと契約しながらお金を貯めて選手を連れてくるっていうゲームなんだよね。これにね、死ぬほどハマってるね。すごい勢いでハマってて。だって、どこに行くにも、俺んちさん、セーブしとくカートリッジが壊れちゃったから、どこに行くんでもセガサターンの本体を持って出かけてるから、友達と試合をやるときに。これがね、うちのチームをね、育てるのにね、こう、ファミ通とか読むと、こう、スカウトが連れてくる選手の中で、この選手を取ると、この選手はものすごい素質を持ってるから、絶対良くなるっていう選手が何人かこう、リストアップされてるわけですよ。で、それが出てくる確率っていうのもかなり低いわけですよ。いい選手はそんな出てこない。凡庸な選手とか。だって、曲がりなりにもうちは J リーグのチームなんですよ。アーペアラカ、J リーグのチームで、スカウトが連れてきたやつが38歳、無所属ってやつが来るから、38までお前どこで何してたんだよ、蹴れ蹴れってやつが来るわけですよ。でも、いい選手が3年に1回ぐらい、もっとかな、ファミ通で紹介されるぐらいのすごい選手っていうのは、これ架空の選手なんですけど、そのゲーム会社の人が考えたね、選手なんですけど、10年に1回ぐらいポロッと来るわけ。それも20歳ぐらいで、今入団させて鍛えれば、25、6の時にはもうチームで大変な選手になるぞっていう。で、俺のチームにはね、飯島っていうミッドフィルダーが、これもそのファミ通のこの選手さえ取れば、すごいチームは躍進するぞっていうのの、3位とか4位ぐらいに入ってる選手なんですよ。で、それを取ったさ。で、いろんな練習させられるんだけど、その中でお金は数億かかるんだけど、もういい選手は留学させる。何年間か留学させる。留学期間も場所も選べて、サッカーの本場だと高くて、で、そこに半年行かせるか、1年、2年、3年行かせるか決められるのね。この飯島を、今金はないけれども、この、ほとんどこいつを留学、3年留学させたらうちの資金はそこをつくけれども、飯島さえ頑張ってくれればっていうんで、イタリアに留学させたの。イタリアに3年間。その、飯島に留学資金数億払った後の3年間、チームは辛かった。あは、パン屋でパンの耳をもらってきて、11人で分けてコリコリかじって暮らしてたさ。ね、蕎麦屋に行って、ね、すいません、蕎麦湯だけって注文はできますでしょうか、チームのメンバー。全員行ったさ。ね、それからあと何、駅弁を食べてるおばさんの横のところで、パセリはいるの、それはいるのって聞いて、いらなきゃもらったさ。それぐらいもう爪に火をともすような生活して、飯島が来てくれれば、うちのチームは勝つし、人気も上がるし、ファーストステージの優勝賞金は5億円もらえる。ファーストセカンド優勝すればもう10億円で飯島出しただけのことが、いやいや、なんだ、来月飯島が帰ってくる。来週帰ってくる。帰ってきた飯島。行く前と同じなんだよ、全然実力が。お前は3年イタリアで何やってたんだよっていう。俺の勘ではね、パスタ。サッカー留学してるの忘れてパスタ作りに夢中になってて3年前に、あれ？あ、いけね。あ、ちょっと今この面見てみて、壁にベーン5センチで止まって、アルデンテ、オッケー。だけどもサッカーはダメ。サッカーリーグには、何の役にも立たないよ。そんなのばっか、うちのチーム。ね、もう、イタリアダメだと思ったら、お前、ドイツダメだからしれ、ドイツ行かせようって次取ったね、
野田っていうこのフォワードをこのゲームやってる人いたら、野田ってフォワードはすごい実力だと。素質があるから、野田をね、23ぐらいの野田を、もう入団するときに年俸2億円くれっつんだよ、こいつ。な?でもな、数だって1億5、6千万だから、いいやと思って、1億5、6千万とか2億円新人で取るってことは相当いい選手だと思うじゃんか。ほいでいて、2億円の5年契約が10億近く、もう大変な状況よ。古谷くんちぐらい。中学校の時で言ったら。ね。もう古谷くんちに、古谷くん学校来なくなっちゃってね、迎えに行ったら畳がなかったんだから。それで古谷くん畳ないのって、オプションだからって言ったから。それぐらいの状況ですよ、うちのクラブは。3年待ったドイツにあって。帰ってきた野田が手に持ってたもの。ベンツの写真。ほら、ドイツではね、こんなベンツが走ってんだよ。あと、フォルクスワーゲンの新車。で、お前サッカーは、ジェンジェーンっていう。お前、殺すぞっていう状況ですよ。その後、経営が逼迫してきてね。で、自分で答えた選手、自分は監督なんだけども、自分の分身選手みたいのを作って育てられるんですよ。フォワードか、ミッドフィルダーか、それから、あと、ディフェンスか、ゴールキーパーか。で、一番最初に僕が作ったのは、濡れ犬蹴るぞっていう。で、俺はこういうのを作るときに自分でバックボーンをすごい大切だから考えに考え抜いて、こいつは今登録された18歳まで何をして育てたのかっていうのを考えて、で、濡れ犬蹴るぞが、どこ出身だったっけな。出身地も自分で決められるんですけどね。出身地とかあだ名とか全部決められる。で、あだ名は何十通りしか入ってない。呼び名は何十通りしか入ってないんだけど、そのあだ名をちゃんと入力していくと、サッカーの試合中には、例えば、帝王ってあだ名だったら、おっと、帝王が今ボールを持って上がってってるって実況までしてくるのね。で、ウズベキスタン出身っていう、いたずらに名前の響きがなんか良かったから、ウズベキスタン出身の濡れ犬蹴るぞ。俺の考えでは、ウズベキスタンでサッカーが好きだったんだけど、サッカーボールが買えなかったんで、犬を蹴っ、とりあえず、懐いてる犬をちょっと蹴りながらね、練習したって。もちろん犬は喜んでたんですけどね、その自分の飼った犬ですから、練習した選手っていう設定で、だから、飯島と野田で失敗してる間、この濡れ犬蹴るぞ。濡れ犬蹴る像が、神様っていう一応ニックネームなんです。神様濡れ犬蹴る像が、うちのワントップですよ。フォワードのど真ん中。そいつ以外フォワードいないんですよ。この濡れ犬蹴る像は留学させなかったのに結構育って、得点王とまだいかないけど、J リーグの得点ランキングの3、4位に来る選手になったですよ。濡れ犬蹴る像が活躍し始めて4年目ぐらい。ドイツから。ドイツのサッカークラブから、濡れ犬蹴る像を28億で譲ってくれないか。いやいや、いくらお金を積まれてもワントップの選手ですよ。フォワード一人しかいないわけですよ。出せるかっちゅうねん。出しましたけども。したらその後5年、てめえ。もう全然勝てねえんだよ。で、濡れ犬がもう出てっちゃったから、代わりにまた新しい自分の選手をエディットしようってんで、作ったのが、尿漏れパッド破る。尿漏れパッド破るはね、濡れ犬を超えるようになった選手になった途端にまた左やから引き合いが来たんですよ。32億。ワントップ。なんか俺はもう今度はやめようって。だって5年、うちのチームは、その濡れ犬を金に目がくらんで、ドイツに送っちゃっただけでね。送っちゃっただけで、5年その J リーグでの進化が遅れたって言われてるチームで、多分スポーツチームだから大叩きされてるわけですよ。ね。そんな貧乏なチームは J リーグ持つならないほど言われてるはずですよ。うちのチームのスポンサーネジ工場でしたから、その頃。ね。で、その、もうこれだけやっちゃいけないと思ったんだけど、気がついたらね、お金がね、30億円近く増えてんだよね。それでね、すごいの。ワントップの選手がいなくなっただけならいいの。だけならいいんだけど、うちのチーム10人しかいないんだよね。だ全部の試合10人でやってんだよね。しかもレッドカードが食らったりと9人になっちゃうもんだから、どうでもいい選手入れてくるさ。で、今ね、困ったことにね、随分強くなったんだけどね、その後はい、自分のエリート選手で作った、シリアナネギプスタシっていう選手がいるんですよ。これ名字がシリアナネギです。シリに穴にネギで3文字です。で、プッがカタカナで、サツが刺身の刺しで、シリアナネギプスタシなんですけど。またドイツから。オーバー、強いオーバーが来てんですよ。まあ、ゲームやって何が楽しいって言っても、ああ、今頃、ヌレイヌ・ケルゾーは、ドイツで何をしてんのかなとか、それを考えるんだけど、これはね、本当にね、俺のね、最近のね、めちゃくちゃおすすめのゲームです。でもね、なんかね、その、なんで今までにセガサターンに、まあ、ワンがあってのこの2なんでしょ、このゲームは。あの、J リーグサッカー、プロサッカークラブを作ろうの2なんですけど、ワンも面白かったんですよ。でもね、2のこの面白さが、なんでもっと早く出なかったかっていう、もうね、細かいイベントね、全部ある。いろんな、こう、サッカー経営をしてる上で、
あの、いろんな細かいイベント、秘書を最初に雇ってとか、何、スカウトを、は、スカウトで、日本国内の、例えばフォワードの選手を集めるんだったら任せてくれ的なスカウトがいたりとか、今現に J リーグに所属してる選手は任せてくれっていうスカウトがいたりとか、海外の選手に強いスカウトがいたり、スカウトの年俸も全然違う人がいたりとか、あんのね、その中でね、一個だけ腹立つイベントがあるんだよね。秘書がね、突然ね、土器を見つけましたっていうね。土器を拾いました。150億円ですけど買いますかって言うんですよ、この秘書が。買ったる。だいたい買ってやるんですけど、毎年誕生日にな、1億円分のワインを買いたいんですけど、買ってくださいって、ね、秘書プレゼントって。で、多分、細かい、その、どういう風に僕のわかんないけど、その秘書にプレゼントをやることで、なんかこれからなんか秘書が良くしてくれたら有能になったりとかするんだろうけど、冷静に考えると、他のなんか J リーガーの年俸とかはまあまあ、こう、きちんとシュミレートできてるんだけど、秘書が1億円のワインを買ってくれ。プレゼントで、しかも個人的なね、選手とみんなで飲もうというんじゃなくて、個人的に買ってくれっていうことは、どういうことなんだろう。例えば、まあ、10万円のワインだとしたら、1000本ですよ。1000リットル。ね、1トンです。ね、飲もうてえのか、こいつは、この女は、誕生日の一晩で、ね、その、1000本の10万円のワインを飲もうてえのか、もしくは、680円のワインを、数万本ね、数十万本ん下手すりゃ、100万本 ?100 万リットル、まあ、ガロンとかタンカーで運ぶ単位ですよ。飲むってのか。もう、校舎だったら買ったるよ。見てえもん、だってその秘書が、中肉中背の秘書が、ガロン単位でワイン飲んでるとこ見たいよ、それも安ワイン。それも見てえから買ってやるよ、と思って。ぶっつぶっつぶっつぶついながらね、そのゲームを延々とやってね、で、いろんな友達とかがね、作ってるチームとね、やるんですけどね、もう自分の作ったチーム同士を対戦させられるんですよ。で、普通のサッカーゲームみたいに自分で動かさないんですよ。自分で動かさないで、僕らはもう自分の育ったチームを無人で、もうコンピューターの中にこう登録して戦うだけなんですけどね。ほんと面白いです。で、普通オタでね、それに燃えてる人が一応お便りっていうか、別段文章のお便りじゃないんですけど、うちのチームはこういうフォーメーションですっていうのが来てるんですけどね。横浜の白井くん。白井くん、まず好感が持てるのは、こう、トップにいるフォワードの選手が二人いるんですけど、片方は、元、浦和レッズから来た長井なんですよ。これまあまあいい選手なんですよ。で、もう片方の方が、金目になってるもう一人が白井っていう自分なんですよ、まず。それがちょっと好きなんです、まず。あ、自分なんだ。俺最初これ見たとき、これ誰なんだろうと思って名前見たら、あ、お前かっていう。で、問題は、矢野っていう新人が、すごいこう、ミッドフィルダーの要の位置にいるんですけど、こいつが、イタリアでパスタの勉強してきたやつと同一人物なんですよ。俺のところでは一切レギュラーにならないで、彼の育て方では、矢野は、その、架空選手との、何、元々のゲームの中に出てくる選手の中で、多分ちゃんと育ったらしいんですよ。だって、他にブスバルトとか奈良橋とかいる中で、矢野がその前を取ってるわけですから、相当いい選手のはずなんですよ。ただ俺はね、負けたって言ったわけじゃないんですよ。うちの矢野に比べてお前の矢野は確かに同じ素質かもしれないけど、パッタについてはめちゃくちゃ詳しい。うちの矢野、ペンネとか作れるもん自分で。もうすぐね、ラビオリとか。だかもう全然もう負けた気がしないんですけど、悔しかったね。すごい勢いでね。一回ね、ドラクエみたいにパスワードもできんですけど、パスワード対戦つってこう、対戦できんですけど、パスワードを個人的にみんな送ってこないかな。パスワード入力するの大変なんだよな。ドラクエの頃ってさ、一番最初のドラクエってパスワード何文字ぐらいだったっすかね、あれね。21文字だったのが、あれ、原稿用紙1枚ぐらいパスワードあるんですよ。ケセメアソロ、ハソミサ、ケソモサニ、オサエディ、ハサミナ、お、ここハサミになってるもん。ちょっと嬉しかったりするんですけど、ちょっと送ってもらいましょうかね、今度ね。ね。あと、ファックス何も読んでませんね。なんか久々に自分残ってるゲームでも言いましょうか。正月にさ、ゲーム特番やったさ。ゲーム特番を同じスタッフでやって、正月は何日でしたっけ、オンエアしたの。3日。で、3日で、もう、この番組のスタッフでやってるし、だいたいもともとゲームの番組をラジオでやるっていうこと自体が起きて破りだから、かなり遊んでやったんですよ。もうやりたい放題。やって、アップスでもこれやりますよって言ったら、アップスリスナーで聞いてくれた人はそこそこ分かってくれて、あ、なんか嬉しい感想だなもあれば、あ、厳しい感想だなってのもあるんだけど、中で、全然違う時間帯にやってるから、普通の主婦の人とかも聞いてたらしい。で、普通の主婦の人がね、ちょっとね、怖いぐらいに今分かってない人がいてね、中で、ゲーム福袋プレゼントっていうのをやったんですよ。で、予算1万円で、
中古とかを使ってるゲーム屋さんに行って、もう何本でもいっぱいこう、1万円分のゲーム商品を入れて、これで、プレゼント1名様っていうのやって、何本ぐらいソフト入ったかな。だいたい入ってるのは 3DO 用のソフトが一気に5枚とか、中古の売り値が46円のソフトが5枚とか、そういうんで、一袋の中に1万円分で、一袋の中にゲームソフトが20本近く入ってる時点で、怪しいと思えばいいじゃんか。そんなのにね。まあ、この人にあげるんですけど。この人にあげるんですけども、東京都目黒区の栗田さん。主婦30歳の方。子供そっちのけでゲームに夢中です。ワクワクするようなゲームを待ってます。福袋希望ですよ。ワクワクするよ。君が 3DO を忍耐強く持ってればね。あのゲームで子供そっちのけで楽しむためには子供の魅力が限りなくゼロに近くないとダメだね。ちょっとでも魅力ある子供だと、まあ無理ですね。だから、ファックスで、今凝ってるゲームとか、まあ、ゲームに関するファックスをもらいましょうか。東京 03-5563-1960、東京 03-5563-1960、もう一つが東京 03-5562-9540、東京 03-5562-9540 で待ってまーす。嬉しいね、ゲームのファックスいっぱい来てますけどもね、ゲーム興味ない人すんませんすんません、好きなもんでね、ゲームね、お母さんより。豊島区の、ラジオネーム佐藤R、ね、サッカークラブ作ろうと2買いました。昨日開始。直後、今、うちのクラブ、資金の残金が200万で最下位です。大丈夫でしょうか？ね、すごいのさ、とりあえずは J リーグのプロサッカークラブになってるのかかる200万っていう、ちょっとした中小企業の親父、多分ね、クラウン乗ってるぐらいの中小企業の親父だったらなんとかなる額っていうのが、ちょっといいですね。俺最低6万まで来ましたから、それ6万の時の切なさ、多分こうやって6万になってる、なってるのが気がかりなわけよ。6万で続きやってゲームオーバーになっちゃうのきついから、資金ゼロになるとゲームオーバーなんで、6万になってる時に、仕事で表歩いてたりする時に、うわぁ、このガキの方が持ってんじゃねえかな、うちのクラブよりっていう感じになってましたね。それからですね、ペンネームつぶやきしろうのハーフパンクワン、グルーブ地獄5にハマっています。秋田県、電気グルーブのファンで彼らが作ったので買ってみたところ、5日で中古編に並びました。おー。ダメかね？俺結構ハマってんだよね。それで同じ系統で、ペンネームは天勝正彦。出たばっかりの電気グルーブのグルーブ地獄5をやっていますが、買った初日にバイトゲームで丸×ボタンを連射にしておくと無限にバイト代が稼げるパターンを発見。ボールペン2万本作りました。これはね、あのね、滝くん本人も、ピエール滝本人も言ってましたけども、ファミ通とかの評点で、クロスレビューで5点とか7点とかつけられるのは、侵害である。ゼロだと。で、俺はそれ補足で0か10だから、楽器として面白いし、その何、CD ロムの形をした何、バカなギャグ、遠大なギャグとしては面白いけど、誰でも買っていいってもんじゃないね。誰でも買ったらそりゃね、中古屋行くわっていう。あとですね、ペンネームタッコ。去年、ファイナルファンタジー2のバッテリーが切れました。中にこうちっちゃい電池が入ってるわけですよ。ここまでセーブした記録を残してくれるちっちゃい電池が、長くて 3,4 年で切れるらしいから、多分初期に出たゲームはガンガン切れてんだけど、メーカーによっては持ってって実費払うと中に電池入れてくれるメーカーあるよね、あれね。だから俺すごい思ったのが、ドラクエとかで、僕途中までこう、例えば自分のやつに名前を付けるわけで、俺昔なんかコラムで書いたけど、自分で、例えばドラクエの、ケツ汁とか、こう名前付けるでしょ、4文字の名前付けて、ね、別にケツ汁付けなくてもいいんですけどね。まあ名前付けるじゃないですか。例えば、光るとか付けるじゃないですか、めったに言わないけど。付けて冒険に出すじゃないですか。で、いて今日はここまででやめようと思って、これで、セーブするわけだ。データをセーブする。その、これはパスワードを自分でこう広告の裏とかに消そめ、遊びとか、こうメモるわけじゃないですか。ほんで、それをメモるときに眠かったりしますから、かなり極限までやってるんで、一文字間違えちゃうと、次に再開するときに、パスワードが違いますって言われて、最初からやらなきゃなんなくて、その時すっごいショックで、めちゃくちゃショックじゃないですか。あの時に俺すっごい思ったのが、あいつ、待ってんだろうなすごい中途半端な街の中でセーブして、で、光は、俺がメモった時点では、その中でこう直立不動で多分立ってんだと思うんですよ。うわぁ、立ってんだ。てか、なんか、その今でもあいつ、立ってんだろうなぁ。申し訳ないなぁって気持ちになるなぁ。ファックス次々と待ってます。あとね、桃太郎電鉄、やってんだ。
正月からすっごい勢いでやってんだ。知ってるじゃん。ゲームばっかりやってんのか、お前はってのは心外だな、当たってるだけにね。正月ね、桃太郎電鉄やるから、新しい桃鉄を、その、佐久間明さんっていう作ってる人からもらったんで、セブンかな、桃鉄セブンっていうのをやったりする。まあ、いわゆるスゴロクですからね。で、友達にみんな桃鉄やるから来いよ、なんて電話かけて、誰も来なかったんですけど、で、いて、一人だけ来たんで、それ捕まえて二人でやったんですけどね。桃鉄って俺ね、結構こう、なんていうかな、子供向けだと思って、今まで子供向けだと思ってたんで、割と桃鉄あんまやんなかった。これは本人にも言ったんですけど、桃鉄あんまやんなかったんですよ。で、そのいわゆるボードゲーム系のサイコロを転がすゲーム系だと、いただきストーリーとってのが好きで、こっちは未だにたまにやるんですけど、桃鉄ずーっとやんないで来て、最初にやった頃の思い出で、うわ、なんか子供向けだな、全部、運で決まっちゃうからダメだな、とかって思ってたんだけど、最近やってみたらね、すごい笑うわ。なんかね、こうサイコロのマス目に止まって、相手を妨害するカードとかを使いながら、こうずっと、やっていく、進めてって、誰が最終的に財産をいっぱい持つかっていうゲームなんだけど、それのね、カードがね、うんこカード。これを使うと、うんこが置けるぞ。コンピューターの画面に出るんですよ。で、飛び散りカード。全国各地にうんこが降るぞ。うんこ列車カード。それを使うと、今まで、列車の形だった僕の電車が、うんこの形になって、誰も臭くて近寄れないんですよ。あと、おならカード使うと、近くにいるプレイヤーがおならで吹っ飛ぶぞって書いてあって、なんかその時に思ったのは、佐久間明でも40ぐらいでしょ、多分、あった感じ。40ぐらいのおっさんと、プログラマーって言ったら、そこそこコンピューターもできる。ある意味、僕にしてみれば尊敬すべきエリートですよ。それが、徹夜で、うんこカードについてのプログラムをずっと打って、こう、バグチェックとかする人は何度も何度も自分の列車をうんこに変えて、それで、あ、うんこにちゃんと変わってるなんて思いながら、頑張ってんのかなと思ったね。笑ったね。帰って一周して、多分あれはね、12歳までと、30歳以上。30歳から40歳まで。まで面白くて。で、あと75歳からもう一回面白いわ。ストレートすぎて。で、他にもね、人生ゲームとか、いわゆるこのスゴロク系のゲームあるじゃないですか。人生ゲームとか、億万長者ゲームとかありますね。あるんですけど、最近あれを見て思うんですよ。あれ、ちびっ子向けに作ってあるじゃないですか。で、あれはね、間違ってるね。数々のゲームは。基本的にみんなで競って、自分の人生を締める人生ゲームなんか特に、人生をシミュレーションするわけじゃないですか。で、止まったところ、俺が子供の頃やったやつは、止まったところによって、油田発見、なんて出るんですよ。俺の人生の中にないですよ、油田発見、絶対に。あれ子供の頃やるじゃないですか。で、自分の人生とこう一緒にシュミュレートしてやってるわけじゃないですか。油田発見が自分のゲームの中盤ぐらいだったら、ああ、俺は35、6に油田を発見するんだなっていう、期待してるでしょ。でもどうで油田を発見できるんだら、いや、ここも行かなくても、ここ、俺らやめちゃったでしょ、ここ。本当は、ゲームやってなければ僕高校行きました、大学院まで行きました。けども、やめちゃったのはあそこで油田を発見したからなんですよ。ゲームの中で。あとね、天井裏から隠し財産が現れた。300万もらうとかね。あと何があったかな。あれだ、うちに飼ってる鶏が金の卵を生み出したなんつってね。うちまだ鶏飼ってたもんだから産むんだなと思って高校辞めちゃって、中学校もちょっとロックスっぽいかなかった。あれがなければね、ミスターワールドに選ばれる6万ドルもらうなんて、6万ドルって中途半端な額がまた。なんかもらえそうじゃない。で、自分がミスターワールドになりそうな気がするじゃない。でいて、ああいうのは大体子供の頃にゲームをやってお金をいっぱい儲けて、儲けた人が勝ちっていうね、これはね、現代の少年たちにね、多大な悪影響を与えてますよ。お金、いや、こう、私聞きたい。お金があれば幸せなのか。そりゃそうだ。いやいやいや、でもちょっと待ってください。話混ぜっかいのやめてくれ、俺。お金があれば、お金が、あったらお金がない人とお金がある人ではお金がある人の方が絶対に幸せなのか、今そうではない。私は欲しい。お金ができれば。でも幸せとは違うんだっていう。あとそれから、あれで勝ったりすると人生の楽しそうなところばっかり見ちゃうでしょ。ああ、なんかこんなトントン拍子で人生サイコロ振って済むだと思っちゃうでしょ。だからこれからの人生ゲームはね、最低なこと。嫌なことが起こり続けるべき。ね。で、嫌なことがずっと起こり続けて、もう最低な人生なんです。で、お金じゃないんです。トップとか、1位とか2位とか、不幸度。どれぐらい不幸だったかとかが、一番最終的に多かった人が、
勝ちです。勝ちみたいなもんです。で、そのゲームをやって、なんていうんですかね、これ以上不幸はないだろうっていうのをゲームでこうやっておくと、じゃあ次に子供がちょっとした幸せを、ものすごい幸せと感じられるよ。ファックスの量がすごいな、おいな。杉並区ペンネーム、角田星つろ。うちのチーム、登別コリエンテにも、矢野の野郎がいます。矢野ダメだ。矢野心配やでな、育て方。才能のあるミッドフィルダーだという噂を聞いていたので、2年目に迷う間もなく入団を決めました。なぜか彼はディフェンスに転向しています。頼んでもいないのに。あ、そうそう。自分で操作できないんだけど、こう、例えばミッドフィルダーだったんだけど、途中の練習方法を間違えたっていうか、まあ、ダメにしちゃって、ディフェンスの方が適性があるっていうふうに判断されると、転校されちゃうのよ、コーチの権限で。俺、それで10億で取った三浦和を、ディフェンダーにされちゃったんだよ。今度。ミッドフィルダーになって、その後またディフェンダーにされちゃったんだよ。話になんねえね。あと、フォワードで育てていこうと思ったやつが、1年空けたらいつの間かゴールキーパーになったりするのね。それがね、ちょっとね、大変なんですけどね。あ、結構、サカツクは、やってる人いますね。ちょっと嬉しいですね。それからですね、埼玉県所沢ペンネームボノボノ、私の J リーグの、矢野は、矢野ですよ。相手の必殺ロングシュートをオーバーヘッドキックでクリアしました。あ、これまたね、最近になってね、すごいクリアしちゃったのがね、これ別にこの辺のさ、宣伝してもしょうがないんでね、何宣伝したところでね、でもなんかね、すっごいいいゲームちょっと言わせてもらいますけどね、鍛えて個人技とかを習得した選手っていうのは、試合中に考えられないような技出したりするんです。それの瞬間に、やってる試合の、僕手出せない、コンピュータグラフィックの試合が、一瞬ゆっくりになったと思ったら、選手がピシカーって光って、で、その後5人抜きドリブルとか、するんですけど、それやられたらもう手が出ないんだけど、ディフェンスにすごい奴がいると、光返しって言って、それを光ってまた返すのね。それが快感でね、うちの矢野はちっともやらない。それはやらないところがもういねえ。さようなら矢野っていう今状況になってますけど。他にもですね、他に別にな、サカツクだけじゃなくてもいいんですね。ペンネームうさぎ1年分、今私がハマってるゲームはゲーセンのメダルを落とすゲームです。毎月給料日に1万円分メダルを買って、社会人じゃねえかお前。湯水のごとく流し込んでいると、200枚に1回ぐらいラッキーなイベントが発生して一気に180枚ぐらい取り返せるので、3時間はコインを流し続けることが可能です。普通のコインの上に乗っている飴の積み紙みたいなね、くるんだコイン25枚の塊をすべて、その店のすべてを得ることができました。また、そんな時に2枚や3杯床にこぼしてもめんどくさくて拾う気がしません。あれさ、こう、そういう、その、何、億万、バブル期っていうのを経験した後にさ、もうバブル期経験したら適当に入れちゃうからさ、本来は、下の寄せては返す波みたいなやつがさ、一番引いてる時に入れて、出てきたところにちょうど溜まるようにしなきゃいけない。もう適当にガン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 って言ってるからさ、下のところに詰まっちゃったりとかしてるのにさ、ええや、金持ちだしってやってるとさ、いつの間にかゼロになっちゃったりしてさ、その時にさ、去り際にさ、ちょっと本気でさ、膝蹴り、ガッて入れたりするとさ、ザカーって出たりするんだよね。でいて、それ見られちゃった時は気恥ずかしさ。耳引っ張られちゃったと思うね。耳引っ張って連れてかれちゃった時は、もうあれは楽しく、あれがね、悪魔的な魅力のゲームでね。俺、小学校1年生の時から親が金出してくれて、親がパリーグの日ハムの試合のチケットの1年間パスポートって買ってくれて、小学校1年だって初めてのお使いなんてもんじゃないですよ。一人で後楽園球場に野球見に行ってて、その時に交渉の裏に1000円必ずおふくろが入れてくれるんだけど、やっちゃったんだよね。なんかね、3回に1回やっちゃうんだよね、あれね。終えていてね。で、大抵、もう帰んなきゃなんないっていう時に限って、ものすごい出るんだよね。これで言って、子供はメダル預かってくんなかったりするんだよ。おいで、いや、なんか悲しい、一人とぼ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 、ね、家路を歩いてきたのをですね、私よく覚えてますけどね。あとはですね、あ、結構多いのが、受験があるんで、ゲームを隠されてるっていう。俺らちょっと笑い話でもはや言うけど、俺も原稿がある日隠されますけれども、ね、30だよ、おい。
切ねえ風吹いてるよ、もう。もう君は薄め目がちになって人の人生を羨むだよ。書きたいとしますけどね、結構深刻な悩みみたいね、受験なので、自分の部屋のテレビとプレステを隠されました。テレビ、あ、今いいよな、部屋にテレビあるもんな。ね、で、東京都世田谷区、今ラジオネームの両津とかですね。あと、それから、江東区ラジオネームムックからは、そのパスワード、原稿用紙1枚ぐらいあるパスワードを全部書いてきてくれたりとかですね、してますね。基本的にゲームのファックスいつもと一緒でちゃんと全部読んできますね。これからも読む時間多分今日はあるよね。今日あるよね。ありますから読みますんで、東京03-5563-1960、東京03-5563-1960、もう一つが東京03-5562-9540、東京03-5562-9540、サカツクの話題いっぱい言っちゃってますから、今言っちゃってますから、サカツクやってない人でも、やってない人は、矢野をどこで見たか。イタリアで矢野に会ったやつがいたら、ね、矢野こんなことしてました。だからなんですっていうのを教えてくれると、それだけで読みますんで、お待ちしております。矢野の目撃情報が、だんだん来て、うちの矢野が、イタリアで何をしてたのかっていうのが結構出てきてます。ペンネーム、ポンベス・ポンさんから愛知の方なんですけど、矢野見ました。現地の子供を束ねて観光客から荷物を奪っていました。でも脚力ついてなかったね、うちの矢野。脚力つきそうと、だって現地の子供束ねてることは統率力と、で、脚力ついてるはずなんですけどね、矢野そうですか。あとね、矢野は万世だからゆっくり育ててくださいって、ちゃんとしたアドバイスもいただきました。あ、それと結構たくさん回ってます。さっき言った僕の飯島は、新谷の間違いでした。それからです。矢野見ました。矢野情報。ラジオネーム、タラモサンド。ね、先週、筋肉番付の、プレートを打ち抜くやつに、元 J リーガー、現在居酒屋経営、矢野さんが出てました。2枚でした。あれすげえ低いじゃねえかよ。イタリア行ったのによ。それからですね、埼玉県の本名希望矢野くんから、さっきから矢野矢野って、中学校の時にサッカー部だった自分を思い出すので、やめてください。字が違います。矢が一応なんですか。屋上の奥なんでね。勘弁してください。あとね、これ個人的に嬉しそうだっていうのが、宮城県の三浦元樹、14歳。サターンマンサウンドノベルスクール2の、サンプルゲームを同時サウンドノベルの全てのシナリオをプレイして、さらにユーザーとして新たな選択分岐を入れたりしています。ザ・涙出る。それやらせてくれ。やらせてくれ。頼むわ。どうやったらやらせてもらえるんだろう。宮城だしな。かといってバッテリーパックを送ってもらっちゃうと紛失することがあるから、高えもんだから、なんかの機会にやらせてくれ。なあ。僕の一番のお気に入りは、若大将と青大将が、猫じゃらしでどれだけ勝負ができるかという、シナリオが大好きです。ああ、サターンフロッピーなんか俺しか持ってねえもんな。あればだもんな。いや、ちょっと感謝してますわ。あれね、まだ発表してないシナリオとかちょっと作ってますからね、僕ね。結構。それからですね、ペンネーム、佐々木 KSK さんからですね、矢野発見。僕の働いているファミリーマートで、タラコスパゲッティを買い、怪しい中肉中背の男が、こんなもんパスタじゃねえよ。パスタじゃねえと、泣きながらボールを蹴っていました。矢野だ。矢野。まあ、うちの矢野だ、これ。みんなんとこの矢野じゃなくて、申し訳ない。迷惑かけてるわ。ということで、ファックス番号、東京 03-5563-1960、東京 03-5563-1960、もう一つが東京 03-5562-9540、東京 03-5562-9540 で待ってます。